さ、あのさ、今さ、なんだ、今さ、今豊川行きだけど、なんだ、瀬戸に、いわゆるフリー商品見つけに行きたいの、フリー商品、いつもさ、瀬戸の動画ってさ、リーチ商品見つけましたとか言ってさ、リーチ商品買いましたって、そんなばっかやん。実際現実で俺やってるけど、ほとんど取れへんねん。だから俺が現実的なその瀬戸を見せつける。でもフリーチ商品も、紹介するから。全然取れへん。あるいはマイナスになる。それはね、アマゾンより安いね、ものなんてほとんどねえんだから。アマゾンっていうのは最も、大量仕入れだから。アマゾン以上に大量仕入れのところなんてほとんどないから。仕入れ数でアマゾンに勝てるところはないってことは、アマゾンより安いところなんていうのは本当にないってことだ。それさっきさ、岡崎市の、岡崎のさ、山中の、クワガイさんけ。クワガイ渓谷ありゃん。辺で走っとってさ、そしたらさ、道で走っとったらさ、ガシャンって音が聞こえたんで、家から。それは窓を閉める、思いっきり窓を閉める音でさ、なんか激しく返してさ、ね、気持ち悪い58歳ぐらいのじじが、ガシャンと窓を閉めたんで、それ俺チラッと見たら、そいつがおってさ、俺ちょっとびっくりしてさ、ちょっと見とったらさ、しばらくしてさ、こっちを振り返ってさ、すげえ嫌な顔で、その顔がさ、すごい汚くてさ、気持ち悪くて、もうなんていうの、そのちょうど夕方、今こんな感じで薄暗い曇りの中さ、そのね、ゴミみたいな、52ぐらいの、ね、薄汚いじじがさ、ね、窓をくしゃんって閉めてさ、こっちを向かれた、このこっち側の気持ち、もう死にたくなった、多分俺がちょっと大きめにさ、オーディオつけとったもんで、小室さんのその、あれやん、哲也小室アーカイブスあるやん。それを投資館で俺最近借りてきたんだよ。哲也小室アーカイブス。4枚組のT と K。その T のさ、なんだ、クロストゥーザナイトあるやん。大ガヤやん。ディスク2だな。ディスク2のクロストゥーザナイトあるやん。大ガヤ。クロストゥーザナイトってある。小室さんが、ちょっと、大ブームを接近しとった頃に。クロスティーザーナイって、それが流れとってさ、それがうるさかったんだ、ドンドンって、それを激しく追加した時がピシャンってこっち見てきて、俺も腹立ったもんでさ、俺ずっと見返してやって、俺でそれで腹立ったと思うんでさ、クソジー汚いぞって、顔汚いぞって、それしかもさ、指をさ、これで右から左に大振りで振っちゃって、人差し指で、てめえどっか行けみたいな、そしたらさ、あいつが激怒してさ、もうすっげえ睨みつけてきて、こっち歩み寄ってきて、まあ、ちょそれで信号が変わったもんでさ、俺が発進したらさ、すげえ大声でさ、ものすごいスピードで走りを追っかけてきて、まさかーって、お前どこのもんやーって、こっちかー、待てんけーって、ものすごい早かった。それじゃあ、チビで、ハゲ散らかして、メガネかけて、52世紀ぐらい、臭そうで、汚くて、それよりめちゃくちゃ早くて、俺お疲れそうになったけど、ちょうどそこ山だったもんでさ、車もらんかったもんで、俺はまあ普通の25キロぐらいの速さで、ずっとその持続して、あっちはもうすぐに疲れて、ヘトヘトになって、まあとりあえずいいや、不利益商品なら不利益商品。大体いつもさ、利益商品ってさ、俺がなんで今から、ブックオフ行ってさ、DVD か、あるいはセット本か、伊藤社長とかいうさ、ゴミが多いよ俺やろ、瀬戸の YouTuber、伊藤社長とかいうさ、セット本でなんだ、セット本でなんだ、会社辞めて、それで成功者になりましたって。お前、セット本、お前、セドリやってみろよ。全然取れへんぞ、お前。俺、最初だ、それでやってやんね、セット本つって。全然取れへん。お前、ガースリンガールで、お前ガースリンガールをさ、調べたね、ガースリンガール。じゃ、ガースリンガーガールだ。
ガースリンガーガール全然取れへん。あ、ガースリンガーガールと、あの、あと、なんだ、あの、ドラゴンズライデンってあれ、ドラゴンズライデンって。ドラゴンズライデンが、ブックオフで、8巻ぐらい全巻セットかな。それが、1000人くらいで取ったのかな。で、アマゾンで見ていたら、出品者が確かね、95くらいおった。あ、で、回転がめちゃくちゃ悪い。あ、回転が3ヶ月に、なんだ、5冊くらい。で、出品者が93人くらいおるやんな。あ、で、あとは、なんだ、スラムダンクとかも全然取れへんぞ、あれ。あ、30何巻とかあってさ、あれ、30何巻とかあるともう仕入れがそもそも高いねんて。あ、6061点。あ、仕入れ61点差して。あ、出品者80人ぐらいおって。あ、で、お前、なんだ、回転はまあまあいいのか、スラムダンクは。あ、だけど、お前、出品者だからダメや。あ、結局61点で仕入れて。あ、もう多分それ以下でしか売れへんぞ、今。あ、だからセットボンなんてもう全部ダメや。あ、なんかセットボンで稼げるとか言って、もうそれは、もう6、7年前までの話やねんて。もうそれを聞き出してみんな同じようにやってるから。あ、ものすごいぞ、人が。出品者数がすっごい。あ、ものすごいぞ。あ、もうあんなどんだけお前回転が速くなっても無理や。あ、これからも増えてくっていう、まあ、もうこれからも稼げなくなったから、もう頭打ちかな、もう。まあ、でも多分これが多分持続するわ。あ、もう特にセットボンなんか総総量かかるでしょ。重てえしさ、やっとれんぞあんなもの。ドラゴンズライデンとかさ、なんでや、少女漫画とかでもさ、もう忘れたけどさ、かなり前だけど、前だと思って。あと、なんだっけな、いろいろあったな、忍たまとかさ、小説とか、まああったな、でさ、なんだ、本一冊でさ、取ってなんかちょっと利益上げて、しょぼいでそんなもの。ダリーやん、そもそも。例えばさ、地球の歩き方っていうのがさ、地球の歩き方の茶色のやつがさ、若干高いらしいんだけど、アフリカとか、あそこら辺のは結構危ないもんで、売れるらしくて、まあ確かに高いんだけど、高いって言ってもお前、2000円弱とかやぞ。それでお前700円で仕入れるだろう。利益500円とかだぞ。まあ、そのやっとれんぞ、お前、そんなもの、お前。そんなんばっかやねんって、お前、一冊の本の仕入れの、利益取りますとか言って。ダリーだけやねんって、そんなものは。で、あと、まあ、ブックオフに家電もあるわな。家電も全然取れへんぞ、あれ。家電もしかもね、利益商品探すのがめんどくせえから、もう俺さ、利益商品探すのめんどくせえもんでさ、俺これから不利益商品を探してさ、愚痴言う動画をちょっと作るかもしれない。下手すると。不利益商品って。それでどんどん、背取りを始めようかと、ね、希望に湧いている人々、奈落のとこそこを突き落とすという、すごいいい動画だよな、でも実際はそっちの方がええぞ。背取りで稼げるって。上げさせておいて。いざお前さ、なんだ、リサーチ、実際自分でハードオフとかブックオフしてみたら、全然取れへん上に疲れて、店員にも怪しまれて、うわぁ、最悪人生終わったんすよ、お前。上げさしといて下げさすより、俺みたいにそもそも下げさしといて、ちょっと利益商品取れた場合に、嬉しい方がいいやろ。とりあえずトゥーカは今日全然おへんぞ、人が全然おへん。トゥーカ。やってたー、まあ、じゃあ終わるぞ。前これさ、19か、19か、ダセーな、あれダセー。